まあ、軽く本当自己紹介なんですけど、こんな感じであの野生動物を最初撮ってカメラマンとしてデビューしました。こういう写真を撮ってました。すごい。いや、北海道です。北海道、そうすごい。で、まあ、アラスカのオーロラを撮りに行って、で、これからちょっとオーロラ の, あの天井員の資格も撮ったので、オーロラちゃんを本当にオーロラが見れるノウハウもゲットしたので、あとはちょっと今度多分、まあ、軽く行って、で、現地のローカルガイドを誰にしようかなっていうところに行って、で、ツアーをこれからもしオーロラ見せれますみたいなのをバンバンしていくので、そうですね。動画編集のこのレベルアップオーロラになったみたいな。そう、めっちゃいい場所ほんとみんななんか見れないっていうのが前提で思ってるけど、うん、誰と行くかと天気といつ、うん、で本当に見れるものでも、あの常にあるから、そう、大体ね、9月から3月4月まで、常に見れるから、ね、そう、その間まあ1週間から10日行ければ全然見れる、すごい。そう、でも普通の旅行会社のツアーに行っちゃうとちょっとあれかも、見れないかも、見えない確率が。で、仕事はこういうのしてます、はい、また日記撮ったり、ウェディング撮ったり、シーズン撮ったり、現在、NOW です。はい、で、こういうあの外国人の人のツアーみたいなガイドもしてます、あとこれはなんか浅草もやってるんですけど、カップルフォト依頼してみたいな、そう、とかそんな感じの、これはスペインの旅行会社からなんか撮ってくださいとか、そう。で、動画なんですけど、まずこのどれをどういう風に撮りたいかっていうのがすごい重要で、もう決まってます。どういうこと？これはあの CM？ そう、CM、普通のプロモーションで、これはチュートリアルだから、How to、どうやってこれができる、どのカメラを使ったらこういう風にできますよとか、そういう教える系、講座とか、ね、そう、講座、そう、だからオンラインで教えてることをそのまま動画にするのがチュートリアルだから、そう、で、ブログはもう、なんだろう、私が桜のお花見の時にね、行く時に今なんかこう歩いて、今日例えばここまでに来てもらった時に撮ってもらったやつをつなげて、今日はこんな日でしたっていうのがブログ、ブログは文章で、それはあの文章で書くやつがブログで、Vlog はビデオでのブログみたいなものかな、そう。で、海外ではもう Vlog が今主流で、みんな普通に Vlog をもう10代から撮ってるのね、そう。で、私の日常こんな感じみたいな、食べ物を撮ったり、こんなだったってこう家でこう靴を入れるのとか撮ったり、それをビデオにする、そう、ビデオにして動画にして配信するっていう、なんか自己表示が主流だから、 YouTube にいっぱい Vlog ってやるとめっちゃ出てくるから、それで、あ、もうなんかこんなところ撮るのっていうようなのを撮ってるんだけど、やっぱ人の日常を覗くのってちょっと面白くて、興味ある人だったら、あ、こういうのを使ってるんだとか、こういうふうに普段考えてるんだっていうのが分かるから、多分ね、シカさんは Vlog 派な気がする、今聞いてるから、ね、なんか例えば蝶野とか撮って、で、今日はこういう人たちと会ってこういうのをやって、こういうイベントを今度企画しますみたいなのは全然 Vlog であるし、ちょっとプロモーションもあるしみたいな、専用茶会とかね、今日の本館の専用茶会はこんな感じ、そうね、短くても、そうで、プロモーションビデオは結構そのもう全く最初の動画は関係ないの、なんかもうそのものを最後になんか売ろうとしてるなんて気づかないような動画、そうで、最後それかよみたいな、最近のシーンが多いですよね、全く関係ないの超おしゃれな動画で、あ、何これってなってたら、え、これなんだ、なんだ、保険の CM かよとか、あれかよ、保険の、あれ感動的だね、タイのね、なんか子供のさ、
みたいな。そしたら補填かよみたいな。ギャップがモーション。なるほどなるほど。ハードル高いんですよ、これは。でこれでも短い。特に。ね、本当1分とか15秒とか、まあ、大体15秒、30秒、45秒、まあ、1分以内でもう完結させるのが結構プロモーションで、うん、Vlog は大体みんな10分とかで、うん、もし YouTube をでちょっと小銭稼ぎもって考えてたら10分以上になって、そうで10分以上どの地域でどの年代の人が見てるかが重要だから YouTube は、そうだからそれを意識しながら10分間見てもらえるような面白い内容、まあ、最初はちょっと動画細めに切れて、まずその動画が面白いっていうのになってから喋るとか、いきなりずっとダラダラ喋ってるともうその話を聞きたくてとかわざわざ興味ないと、あの人ってピッてすぐ行っちゃうから、最初は本当に最初の30秒とか1分はなんかもう本当にこまめに聞ける面白い内容、興味引くようなやつを作って10分以上でやると結構みんな稼いでますよ、すごい海外の人は本当に、そうだまあね、できるもん、どの種類をやりたいかをちょっとイメージまずしてもらって、うん、だそれによって結構必要な機材が変わってくるので、だから機材からいっちゃうとスーパーもったいない、これがいいからとか誰かが例えばちょっとねカメラマニアみたいな人がさこれがいいよとか言ったやつを買っちゃう人ってすごく多いんだけど、なんかキャノン使ってるからキャノンにしようとか多いんだけど、本当やめた方がいい、なるほどね、自分が何をしたいか、自分が何を撮りたいかで機材は選ばないと本当に何十万も損しちゃうからもったいない、そしたらこれ1個買っただけでも、ね、全然いいと多分そうで iPhone で十分だし、な感じです、で、まあ、目的同じなんだけど結局何をこう何をそのそう何を伝えたいかが動画は一番重要です、テキストにあるんだよね、あるけどね、この動画って見てもらえたりします、どれこれ、あこれいいんですか、いや別にいいです、なんか復習に立ち上がる、そうなんだ、こうしとけばよかったって思う、なるほどね、じゃあ YouTube 載せようかな、ハゲでどっちでもいいんだけどね、私は全然公開でも結構みんなね、なんか価値あるものとか有料のものを公開してる人が最近多くて、前はちょっと日本人の感覚だとそれってだってね誰かお金を払ってここに来てっていうのでこう狭めてやってたんだけど、最近の他の成功してる海外の人とかを見てるともうバンバン無料で全部こう出してって逆にライブで入れることに価値みたいなのを感じてる人も多い、ライブで入れることに価値、この場にいられる、この、そう、生で、そうそう、本人に会えるみたいな、とか、まあ、その場でね質問できるとか、でわざわざなんか会ったりすること、ほとんどもうオンライン上の、なんかノウハウのゲットの仕方とか、あとやっぱアメリカってこうみんな田舎ですごい離れたところに住んでるからこんなにもうじゃあ会おうとか言って東京みたいな人会える人が少ないんだなっていう、なるほど、そうか、だからオンラインすごいんだな、っていうね、で何を伝えたいか、なんかもう伝えたいことあります、そのさっき YouTube やりたいって、 Vlog 派ですよね、どう見ても、こっちもさ、聞いちゃったけど、そうなんだ、Vlog 派っていうのはなんだっけ、だから日常のことをちょっとずつ撮って、ブログっぽいのを動画にする、じゃあそれにしますそう、でも最終的な目標みたいな目的とか、例えばなんだろう、まあ、私だったらカメラマンだから、じゃあ、ね、撮影に実際にお客さんが連絡が依頼が来るようにっていう、なるほどね、そう、でそのために私って人柄を知ってもらうために配信するみたいな、でどこで何しててどういうね、
ところにいるのかっていうのを、なんだろう、こうちょっと YouTube で見るときに親しみ感っていうのを湧くから やろうかなっていうのはあるな、みたいな、うん、裏の目的じゃないですか、うん、大事ですよね、多分ね、それがないとね、それがあった方がなんかバックエンドじゃないけど、うん、あった方が多分続くし、うんうん、ね、もしそこ、これを見てなんかこう、じゃあ撮影依頼しましたって言われたらこっちは嬉しいし、うん、そうお互いいいかなみたいなのが、例えばハーバリウムだったらなんか上質に来てもらうとか、うん、そうだね、うん、いやいやいや、もうね、どっちでも大丈夫。プロモーションはプロモーションで、まあなんか逆に本当に1個ショートムービー作っといてもいいと思うけど、それはなんだろう、逆にこの動画、例えば10分の一番最初にちょっと15秒のカットとか、最後にちょっとのカットとかで使う用のおしゃれなやつは作っといてもいいと思うけど、ね、でも結局その配信する頻度が一番大事だから、うん、続く内容、続くものなんだ、だからお子さんいるとね超羨ましい、だって子供って毎日違うじゃん、うんうんうん、子供の YouTube すごい人気ですもんね、ただおもちゃで遊んでるシーンとかね、すごい、それやったら子供が見てるのね、うん、そうそうそう、いつも見てる、ね、何ちゃんとかね、そうそうそう、ね、私はもう子供いたらもう完全に YouTuber にさせるけどね、そう、日常を撮るみたいな、そう、だからまあ何を伝えたいかをちょっと意識してもらって作ればいいね、そう、まあ一緒だよね、なんか、まあ、What とこの Why のあれなんだけど、そう、まあ結局最終的な理由とか目的とかをこう意識してもらう感じかな、あとは本当誰に動画を欲しいかみたいな、なんかターゲットみたいな話になるけど、あんまり難しく考えなくてもいいと思うけど、例えばね、千葉店エリアとか、なんだろう、江戸川区エリアとかの何十代の人とか、なんかこうブログ書くときにイメージしてます、この人に読んでもらいたいみたいな、それはママターゲットだ、うん、でも本当にいいんだよ、小銃さんがそこに代替してくれたっていうのがあって、でも江戸川大きいけどっていうのをやっぱ言ってくれて、で小銃さんすごい直接そのラインアップで言ってくれたけど、その後にやっぱりその運搬に関わってる人がやっぱりそのちっちゃいお子さんじゃない、そこまでちっちゃいとか、あの幼稚園に入ってないですっていうぐらいの人がいなかったんで、もともと私だけだったから、なんか全然なんかターゲットと変わってきちゃって、踏み出したいっていうか、なんかやりたいっていう女性とか、まあ同じ30代ぐらいとか30、40代ぐらいの人たちが、まあ、最近なんかそのコラボイベントとかもやっぱやりたくて、なかなか独身でもいいですか、そういうなんかその動画のコラボとか、うん、楽しいよね、私もコラボやりたい、そう、で、なんかやろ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 、でも私が一人でやらなくて、なんか一緒にやろうって思ってもらえるようなものを作りたいっていうのが、なるほどね、なるほどね、うん、確かに、もう完璧、キャンプやります、10月に、え、キャンプやるの、行きたい、あの、九十九里、うん、九十九里、とりあえずバーベキュー、行きたい、11月にバーベキュー、11月旅行く11月沖縄だから1ヶ月かけて沖縄に行くの10月に行くの1ヶ月かけないでしょ、かけたくはない、かけないよ直接に言われたけど、目的
ありますね。ね、目的重要。なんとなく。え、小林さんの YouTube やるの？どうしよう、ね、読んでるところ。え、何何何。でもなんでそんな綺麗で形の息子がいるかの美魔女テクみたいなので人もいるどうだよ、みんな自己表現発信したら面白いコラボが ね、 なんかねできるきっと、ね、あちょっと遅れようかと思ってる大丈夫遅れようかと思ってる遅れないぜ確かに確かにね10分ぐらいですはい全然じゃあセッティングからはいなんか iPhone のカメラのセッティングをしてない人が多すぎて、はい、そうグリッド出してない人なぜみたいな邪魔だな私もね邪魔じゃない邪魔じゃないだから線あるけど使えるなんかね、やってもらったやってもらったけど使えてないよ変だね。まあそれでもいい、それ動画の時に便利なんで。だからのこういう機能って、例えばその水平とかは一眼レフとかだとわざわざそれのためにお金がかかってるって思った方がいいです。それがあるからこそこの値段みたいな。そういう機能が iPhone とかは結構もう最初からついてるから使わない手はないよ ねそう使えてなかったけどむしろ知らないってむしろカメラの設定っていうボタンをあの押してる人が少なすぎてなんかうん、なんか写真どうやって気に入ったらいいんですかって言うからあ、そうそれそれあのえ、グリッドはみたいなそう結局この、 あの交差してるこの4つの部分のどこかにその主体となる被写体例えばこのグラスを取るならこれがその何3分割されたところのどこかにあったらおしゃれな写真っていうか3分割ここの交差してるこの点3分割の交差してるところこの4つの点の例えばこの位置とかこの位置に例えば子供の顔とかの位置をやるとで例えばなんかこっちに向いてるんだったらこっちの空間を開けるとか誰かに当てはまってると見た時に、うん、違和感がないすんなり完全にど真ん中に物を置いてど真ん中はあり、うん、一つの構図としてど真ん中もあり、うん、でもちょっとおしゃれなものとかにしたかったら結構まあこれを意識してる人がカメラマンの多分初期の人たちはここから学ぶみたいな感じだからそれをみんなも一緒にやったらいいんじゃないかなっていう、うんこれは縦でも横でも一緒だから、結局ね、うんうんうん、ほんとだなさまうんうん買うもんだと思ってねえ、見てるよ、うんうんうんたかったね。他の人が受けてくれなかったちょっとボールペンにしてみたいな。こんな感じ。ね、絶対
在感もないから、うん、でこうやって動画撮ってて、でそういうあのものがある人はものだけを撮ったショットをこのちょんちょんと喋りながらここの間に入れてくる、静止画でもいいし、ちょっと動かしてもいいし、結局この喋ってる途中で画面変わった方が人は見やすいし、飽きないから、そういうのを最初に撮っておいて、編集の時に入れ込むのが重要かな、楽かな。結局まあ飽きさせないようにどうしたらいいかなっていうのは多少考えてるかな。でも慣れだし、最初はもう作る練習とりあえずやることも数大事、うん、まあ、これは本当何に載せるかだから、 YouTube に載せるんだったら YouTube みんな横で見るでしょ、インスタのストーリーとかインスタの、ね、あれだったらサブでしょ、確かに、うん、そこで結局統一させればよくって、ただ編集の時には最初から横は横でずっと撮ってた方がまあ楽じゃ楽だ、一気にバーって選択して編集するから、うん、で、これはあのアドバイスみたいな感じなんですけど、Tips、は、まあ、4から10秒くらいの動画とか、まあ、2秒とかでもいいんだけど、編集しやすいのだったらまあ4秒からあった方がいいかな、そう、あんまり長いやつとかはそんなに使わないというか、喋、うん、ってることが面白くない限り、この画面がずっと変わってないと、結局なんかピッてやるのか、やりたくなっちゃうから、そう、普通のその Vlog とかで今日ここで食べるみたいなのだったら、外観、店内、実際のもの、食べてるショットみたいな感じのこういろんなカットが、流れてね、ブランチとかテレビ見てるとそうじゃない、なんか食レポ系のやつとかは場所、まず外の場所とみたいな、で入るところとみたいな、はいはい、オーダーするところとみたいな、それが Vlog？ Vlog、まあそうね、そうそう、そういう風にね、で、食べての実際の感想とかが別に20秒とか30秒とかあってもいいんだけど、それまでのカットは短くて、確かに確かに、ダラダラしちゃう、ダラダラ、そう、だからもうピッてやりたくなっちゃうから、そう、そう、だからまあ短いのたくさん撮っとくっていうので、今日ね一緒に来るときに撮ったのとかはそんな感じじゃない、色が入るところとかね、そう、縛るとこで入るところとか行って あ、そう、あと信号渡るところとか、歩いてるところとか、なんか足元だけとか、ね、そうそうそう、を今からつなげるので、どういう感じになるかね、イメージできるかなと、実際に使うのは本当にもう数秒だから、もう特に海外の人のまで最初もパパパパパパってもうね、早すぎてわけわかんないけど、なんかもうそっちの方が面白いんだよね、飽きないんだよね、変える時がないっていう、そう、であとタイムラプスとスローモーションなんですけど、わかりますか、使ったことない、やだ、ほんと、なんでもったいない、みんな iPhone でしょ、あるけど使ってない、あ、スローモーションはたまに、たまになってる、勝手に、勝手になってるよくあの船橋のさ、最初の番使えるさ、あれはねタイムラプスでずっと持ってんの、だから長い間だよね、結構ずっとなんか持ってるから、あの撮るのも決めた方がいいけど、例えば渋谷のスクランブル交差点とかをなんかあるよね、ずっと撮って置いとくと、人がさ、撮ってるじゃん、楽しいかもしれない、あれ楽しいじゃん、ああいうのをちょこちょこ入れる、なんかその、なるほどなるほど、全然使ってなかった、アンドロイドだよね、入ってないかもね、そう、一応そういうのがあるから iPhone 限定って言って、そう、全然あの、ね、Android でも別に編集とかできるんだけど、機能的にやっぱり iPhone の方が私は知ってるから、そうそう、 Android 持ってた時期もあるんだけど、全然なんかもう満足できなくて、ダメだった、電話的にとかそういうことではなくて、このためにこのために
カップル宣言でした。でもさ、これさ、そしたらさ、アプリとかのやつはダメってことでしょ。そのアプリとかの動画でいいですかって機能みたいなやつは、なんだろう、これは一つのその絵としてタイムラプスの撮りがあって、普段のそのアプリで撮った綺麗な画像はそれはそれで一つのファイル、動画ファイルみたいなものだったから、いろんなものをそう合わせた方がちょっと面白いよみたいな。子供のスローモーションとか面白いけど、なるほど、動きが、うん、あと犬とか、うんうんうん、振り抜いた瞬間とか、なるほど、うんうん、とかをうまく使うと、ね、でもその辺はもう全部お任せで、ただいろんな機能があることを知った上でやった方がなんかいろんなバージョン作れて面白いかなっていう、うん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 、星空とかのオーロラ、私の YouTube 載ってるんだけど、オーロラはあの全部写真なんですよ、うん、暗いから結局タイムラプスの動画としては使えないので、うん、オーロラの写真を1000枚を90秒にまとめたやつ、うん、そうするとオーロラがこういうあのカーテン、うん、アニメーションの手法みたいな感じな感じ、あ、そうですね、ディズニーのあのあれね、あのこうガバガバガバドローラーみたいな、うん、そう、そんな感じで、うん、そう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 、実際には見える、実際には見えるけど動画はあの感度、動画だと暗いんだよね、真っ暗な状態だから、そう、写真だとオーロラはもう夜で真っ暗なんで10秒かかる1枚の写真撮るの、星とかね、うん、そう、そう、かーかーみたいな感じでこう、これカメラのなんかレッスンになっちゃうけど、うんうん、こうシャッターがこう開いてる状態で光を呼び込む、光をたくさん集めて真っ暗な状態でも明るい写真が撮れるから、それを50秒に1回を撮って、それをつなげるとそういう実際に目で見てるのと同じようなものが撮れ作れるっていう、そんな感じで、で実際にじゃあどうやって作るのっていうところなんだけど、うん、トリムはあのよくねハサミのマークになってるかな、うん、動画をただ、まあ、切るみたいな、でもう動画を切るのが、まあ、ぶっちゃけめんどくさい、 iMovie とかだと多分動画切ったりね繋げたりとかするんだけど、結構めんどくさいし細かいし、まあ、パソコンでやった方が、パソコンでもみんなそれでやるんだけど、iPhone だとなんかこう指のこのこのこれだからちょっとずれたりとかするちょっとめんどくさいんで、ねえ、わかる、そうだからね、クリップが超いいんですけど、そうで、トランジションはつなぎ目、その一つのファイルと一つのファイルをつなげるときにパッパってこう、テレビとかはね結構最近パッパって変わるじゃん、でここにこうなんかあの間にあのいろんなトランジションの種類があるんだけど、でそれをこう選ぶことによってふわーって変わるようなのとか、うん、なんかこっちからこっちにグーって変わったのとか、うんうんうん、あれが変わりました、うんうん、そう、最近はあの iPhone とかをこうちょっと動かしてやって、それを使ったりなるんだけど、なんかあの手でねこうやってバーンってやってやってトランジション代わりにするみたいな、でこの辺は慣れ、うんうん、本当にそれが何、つなぎ目をするのにはその点のやつがあるじゃないですか、うんうん、それじゃなくてこれをやってもいいし、これは一つの技として結局ここで暗くなって、で次暗いところから始めると、あ、なんか今アメリカにいるみたいな感じの場所が変わる、違うところに、そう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 、だから別に、まあ、これはただの流行りだからどっちでもいいかなみたいな、うんうんうん、あと洋服とか、うん、真っ暗、うんうん、つなぎ目をつけるってこと、何かしらで、そう、つけてもいいし、つけなくてもいいし、うんうん、この辺もセンスっていうか、好み、うんうん、そう、で最初慣れてないうちはこのディゾルブっていうのがメインなのつなぎ目のやつなんだけど、ふわーんって変わる、ふわーんって
ていう映像わかります、うんうん、なんか、うん、なんかわかる綺麗に場所変わったなできないけど綺麗に場所変わったなみたいな、うん、あるあるある、そうそうそう、最初の頃はそればっか使ってた、とりあえずそれで練習する、そうそうそう、したらとりあえず綺麗な絵にはなるから、うんうんうん、あとは多分慣れてこないと、なんだろう、え、こっからここの場所にいきなり変わったみたいな、なんかこう違和感みたいな、自然さが、うんうん、そうそうそう、まあね、うん、いっぱい作って、あとは、まあうんうん、ミュージックはそうさって言ってたけど、調査的じゃない、うんうん、ね、そう、他人のものは使いません、うん、ね、フリーなのも使う、そうだね、うん、フリーのやつ最近はもう月額制とかが多くて、そうなんだ、でみんな、あ、もちろん、もうそれでダウンロードして、うん、著作権フリーのやつをやってるけど、でもそれはもうちょっと後でもいいかなとは思う、うんうん、じゃあ無料のやつを使えばいいの、無料でもあるし、あとは別に何だろう、まあ、その例えばクリップとかだと何種類かもすでに入ってる、内臓、うん、からその内臓のやつとか、ね、私の船橋のやつとか全部あれ内臓の桜も、ありがたい、そうそうそう、みんな同じアプリ使ってるって思うだけで音一緒だなみたいな、そんなも同じだなみたいな、うん、だからなくてもいいし、同じ曲使ってる音とか、子供の音も大体同じ、じゃあもうそのね、じゃあそのなんかめっちゃ聞いてるね、わかるわかる、そうそうそう、そうか、で、サイラの皆さん同じの使ってるって言ったら間違ってない、だから無料のそうそう、だからまあ人とね違うのがいいなってレベルに、うん、なるまで月額制のものはこだわってた、そうだね、だから本当動画クリエイターの人たちはまず音楽とかすごい重要だけど、うんうん、その前にあの編集ソフトも月額制だから、うんうんうん、結局月額制のものがすごい増えていて、うんうん、いいビジネスだなって思うんだけどね、うん、だからまあ、まだまだもうそんな、うん、いろんな逆にいろんなアプリをダウンロードしてどれが自分に合ってるかなって使いだめす方がいいかも、うんうんうん、で慣れてきて私にはこれが必要とかこういう風にやりたいって分かっていってから、うんうん、なんか月額制のものを見たりとか、うん、あとパソコンで編集した方がいいなっていう時期にも多分来るのがやってると、うんうん、そうしたら、まあ、パソコンで有名なのは iMovie は、まあ、簡単でできるけど Final Cut Pro っていうやつとプレミア、そうなんだ、ファイナル、そう、Final Cut は3万5000円くらいで1回ダウンロードだけなの、うん、だから別に試す分には全然まあいいかなっていう、で、まあ、ちょっとかっこいいです、作れるし、でも結構飽きるから、でプレミアっていうのは月額制で、ほとんどのプロが今使ってるのがプレミア、うん、そう、でも難しいね最初は、うんうん、そう、まあ、でも月額1800円とかその辺だけど、そうですね、アドビのパックね買ってる人とかだったら5000円のパック、そしたら、ね、20個くらいのアプリ全部使えるんですよ、ね、そう、そこまでなんかね、いられたからフォトショーとかも全部入ってるし、ね、私はあの Adobe の Lightroom っていう写真編集ソフトを使ってるから、それは毎月900円とか1000円とかだけど、それはもう本当に仕事上欠かせないからとりあえず使ってるみたいな、なんかさ、それを私たちが素人とか使うんだったらプロにお願いしたことが早いそのクラスの授業規模になるから自分がダウンロードしてさ、やるよりさ、そう、だからもう最初は無料をもう使い倒すみたいな、でその使ったやつとかの内容とかをブログとかに書いて、はい、なんか伝えた方がこれ使ったけどこうだったとかの方がいいかなっていう、いいと思うなみたいな、そう、で、あとは、まあ、最後書き出し、まあ、作ったら、まあ、切ってつなげて音楽つけて書き出して終わりっていうのが出てる動画編集だから、これをちゃちゃちゃっとやるっていう感じです、ちゃちゃっと、はい、レッツクリエイト終わりみたいな超簡単な PDF なんですけど、でインスタ私3種類やってるのでよかったです、すごい、全部テーマが、テーマが違うんで、すごい、これもただの日常、私の日常、私多めみたいな、あとまあ
人ですね、人物専門と野生とネイチャーとオーロラとかはこの辺で一応分けてるので、たら、で YouTube もこれで一応始めたんだけど、食育もやってるからさ、今ね、あの別にしようか迷ってるんだけど、食育系のそのチャンネルと写真系のそのチャンネルと全然違うから、食品系かもしれない。でも YouTube でもなんかそうしたらさ、じゃあ Vlog はとかさ、ね、じゃあこれはみたいな、また違うジャンルのねプロデュース系はみたいな感じになっちゃうから、とりあえずナミコたちの口でいいかなみたいな。で、あの YouTube はこのチャンネル登録っていうのを押してもらうことで、うん、結局フォロワーの人数が重要になって、なんで YouTube、 なんか私あんま自分が YouTube 見るときにチャンネル登録しないで見るんですね、なんかあんまチャンネル登録の意味を感じなくて、普通に検索でやって、そうするとそれに近いのがもう出てくるじゃないですか、見たやつとか、だからいちいち登録しないんだけど、同じ人見てます。まあ、終わりの、ね、そうそうそう、よく見てると出てきますよね、そう、履歴とかでね、そう、で検索窓にやるともう履歴が出てくるから、パッとやるから、なんか登録してしてないね、はい、もうそうそう、あとこのベルマークがお知らせなんですよ。チャンネル登録してベルマークを押すと、その人のが更新配信された瞬間に連絡が来るっていう。だからまあファンにとっては結局早く見たいみたいな、見たいみたいなとか、もう逃したくないとかもいろいろあるけど、そのベルマークを押してもらえてたらすごいよね。そうだからこれを見逃したくないって思われてるそうでしょ。そう、日本人あんまりみんな押してなくないとかに、なんかスルーして見てる人多いから、これは配信の方が見えないのかな。あ、そうです。気づくと自分のとか、え、待って、まあ、多分ね、履歴で出てるやつはそう、遊んでるのに成長するのは小学生くらいになると思うんだけど、まだちっちゃいから分かる。そうそう、だから最新情報はこのベルマーク。はい、リディとかもうちですか。多分、はい、です。あれですね、これだけちょっとあれですね、操作方法アプリの、あ、ね、時間どうですか。ね、あと2、3分であれば2、3分でできますけど、これだけ、ね、今からここだけね教えてもらったら、せっかく、ね、よいしょ、私は自分も決めましたけど、え、ここからや、みんなここ、この状態からでいいですか。ちょっと待った、5時間がないかも、はい、いいですか、はい、で、プラス押して、iPhone からで、で、ビデオ写真へのアクセス求めていますって。 OKOK、 で、今日どこからですか。どこ最初の会った時とか、多分この辺かな、足とか、あ、ここじゃない、上か、うん、そう、で、このここからみたいなのがあったら、これをパーって、パーって、で、この時に縦があるとめんどくさいです。あ、そう、だから、ここで縦で撮ってたら横で撮ったり、縦で撮ったりとか、めんどくさいから横でっていう統一した方が、で、今34個選択したので、で、これを追加で、自動かカスタムか、で、カスタムは、あの、本当にちょっとめんどくさい、もうそれこそまた次のレベルみたいな感じなんで、とりあえず自動、にして、そうするともう作ってくれてるから今勝手にか、はい、あ、今でも勝手に繋げて繋げて動画にしてくれるってこと。もう今してるんです。あ、そう、で、それをあと微調整する、これはいらないなとか、これはここの部分にしようとかいうトリム、さっきの、そう、切り取りとか削除とかをして、
でもできてるんで動画自体は。なんか Google マイクに勝手にやってくれません？あ、やってます。あれめっちゃいい、好きなんだけど。ビデオで選んでるから動画同士をくっつけてるってことですね。動画と動画と動画をくっつけてるっていうので一瞬で今のでできちゃうから。変な話だから朝でどこかに例えば出かけました、出かけるところから帰るまでを撮っておいて全部編集して Vlog ができるってことですね。今日一日、今日こんな一日でした。でもし喋りたかったら最初にちょっと今日はこんなとこ行ってこんな感じしたみたいなのを入れて、その分そのやつだけ最初とかに載せて、あとはそのガーっていうのでやっちゃえば、もう一つのものとして日常がこう配信できるから。今のめっちゃ早くないですか？そう、ただその無駄のやつがあったら、あの作業がめんどくさいから最初から今日はこれを作るって思って撮っといたら、今の間に余計なものを挟まないで作るってことですね。な、別に一個一個選択しててもいいんだけど、めんどくさいから私は今のやり方をおすすめしたいなって。2、3分で終わった。おかしすぎる。今のでできた、できた。そう、それでもうできたんですよ今で。勝手に、そう、勝手にあの音楽も一応つけてて、でこれはあの変えてもよくて、でこのサウンドトラックを使えるとかもいろいろあるんだけど、とりあえずまずこれ見てみます。この、うん、何もやってないけど。縦とかなってないよね。確かに。まあ、ブログとかに上げるときとかっていうのは、写真を上げるようにあのカメラマークのところから上げれば OK ってことですか、選択肢で。確かに、そうなんですか。あ、ごめんなさい、聞いてなかった。それもできたやつを保存するじゃないですか。保存はできますよね、フォトに。で、ブログに上げるときは、それを選択すればブログに載せれるんですか。ブログに載せるときは多分どこかの YouTube とかのあれに載せないとじゃない。経由でないといけない。経由がないとそのブログ自体の機能にもよるけど、アメブロだったら多分あります。動画を直接載せるやつ。どう YouTube に飛ぶっていう。でも多分今にそこにはあれだよね、まあ、写真が撮って写真と動画って撮れるじゃん、うん、でか動画は普通にブログ貼り付けられるじゃん。貼り付けられる普通のだから、こうやって日常撮った動画は貼り付けられる。じゃあそれでできる。じゃあそうなんだ。日常の動画を貼り付けられる。じゃあこれで載せられちゃうってことですね。だからこれが普通にあのフォトのところのあれにことができるんだから、発動ができる感じじゃないですか。今ねちょっと電話したけど、どう行けるっけ。どう行ける。でもどんどん知能上がってるからね。あ、そうそう、ちょっと気になりがある。そうなんだ。そうそうそう。じゃあちょっと続きいきますよ、はい、ここのボタンこの押してもらって、そうするとカスタム編集しますかってなるから、でこうなったらトリミングとかができるんですよ。で、とりあえずじゃあまずこれを見てみるっていうので、こういう感じで、あの横に行かないから。じゃあこれでこんな感じでいきます。でこれ自然な音楽ね。え、面白い。いや、これ自然な音楽。ごめん、私が撮りました。私が映ってた。いや、すごい楽しそうで、より私が撮って。え、なんかめっちゃいいじゃん。いいな、撮ってもらって。いいな、自分入れとかった。ずるい。待って、時系列になってる。はい、そうです、そうです。めっちゃいい、めっちゃいいです。どう、この自動やばくない。早っ。でもすごい楽しい。そうっていう感じで、なんかワクワクって感じ。なんかね。で、これであの、できる気がしないけど。え、できるできる、簡単簡単。こうやってあの、これ長さ調節できたり、ここの場所だけにしようかなとか、順番も変えられる。順番もこれで変えられる。おー、そうそうそう。めっちゃ楽じゃない。これ1秒だからちょっと長くしたいなとか、だいたいこれ2秒とか3秒とか、にしたらまあまあいいかなみたいな。これとかもちょっとこれかなみたいな。
でみんなこの手でできるのがいい、ね、こんな感じで、やっと編集したらちょっとね、あれすごいいらない、編集で編集して今終わりました。そしたらどこで保存する？ここの矢印ボタンでカメラロールに、カメラロールに保存できるからやっぱできるね、できる、できる、できる、うん、でもうできちゃう、うん、最後がちょっと微妙だったけどちょこまか編集しましょうね、そこがわかるの、ユーティングで私はどこに作る、できたことある、ある、できた、アメブラもどんどんレベルが上がってるな、あ、じゃあ集合写真撮りましょう、あ、そうだ、集合写真撮りたい。